切ろう。じゃけん。よいしょ。なんだろうこれ。きついな。手上げなのかね。丸ごと変えろってことか、モーターを。せめてこれが取れてくれるかな。こっちを開けてみるか、ドリルで。どうしようもなくなっちゃうかな。やめとこう。正直ね、モーター買い替えるじゃん。これ買った方が安いんだよ。それじゃつまんない。
足ブレしないんだよね。少し音が鳴るけど全然静かになったよ。もうこれでいこう。よいしょ。少しあれだな。何の音なんだろうこれ。